スマトマはですね、まずですね、スバルがゲームでどんなにヤバいプレイをぶちかましてもですね、スバルがごめんねって言うと、みんな、いい声でいいよって優しく言ってくれたりするので優しいです。優しい優しいかも、優しい。で、スバトモは、最初ね、スバルを見たときに、まあ、大体の人がギャーなんだよこいつのこの声つって入ってくるんですけど、まあそれが1週間ぐらい続くうちに気がついたら自覚なくスバトモになってて、それがまたね、そう、3ヶ月ぐらい続くと、あれ、もしかしてスバルって可愛いんじゃねえのって自覚なく、まあまあな確率でアヒージョっていうガチ恋勢に進化してるんですけど。なるほど。でもちょっと、まあ、コメント欄が今、うん、ちょっといいよ怒りマークで埋め尽くされてるんだけど。いやいやいや、これは優しさだから、これそうなの、びっくりマークで紹介されてるけど不正なんじゃないの。いやいや、不正じゃない、なんかね、印象操作なんじゃないですかね。不正じゃダメなんだよ。いや違うよだお前、ね、いやいや、これはね、まあ、今日はねちょっとね、やっぱスバトもねアピールしていかないといけないからね、ちょっと過剰になってるところはあるけど、いつもはまあそんな感じです。なるほど、はい、なるほどね。あとスバトモは、やっぱね、地獄を求めがちなので、おそらく、まあ、M かなって勝手に思ってます。なるほど、M 友なんだ。変な風に言う。お前、人の前に変なあだ名をつけるな、M 友って。大丈夫、大丈夫。僕も M 友みたいなとこあるからさ。お前と一緒にスバルのファンを。なんでお前の M と合わせなきゃいけねえんだよ。よろしくね、M 友のみんな。よろしくじゃねえよ。みんな入れてよ、仲間に入れてよ。こっちに行きたいよ。でね、最近は、その M 友たちは、あ、間違えた、その公認間違えてんじゃねえか。スバトモでもないじゃん。ちげえ。スバトモたちはですね、最近ちょっとバズったメスバルがですね、船長の幻影ではなかったのだって強く自分に言い聞かせて毎日を生きているように感じますね。以上です。あれは真実だったのだという、ね。そうそう。僕たちの心の中にはいるんだ。真実にしたいんでしょ、スバルちゃん自身も。ねえ、なんでそんな、えぐいことえぐいんだけど今日。ねえ。ね、待って、真実にしていこうよ、メスバルをさ、した方がいいよ。いやでも今スバトモはそのメスバル容認派とメスバルじゃなくてスバルは鳥でいてほしい派で今ね天下分け目の合戦を行ってるから。あ、なるほどね。ちょっとまだ早い、ちょっとまだ早いです。僕はメスバル陣営に行きます。いやーあーやーやえろ、あっちが立てるな戦いを。以上です。はい、というわけでね、スバトモの紹介でした。はい、じゃあお次は、じゃあおかゆ行こっかな。はい、 おにぎらの紹介をね。おにぎら、なんかおにぎら、おにぎらずみたいなこと言っちゃった。はい、じゃあおにぎらの紹介お願いします。はい、おにぎらというのは僕のリスナーの総称を示しています。まずおにぎりは、まあ、僕のこと好きかもって思ったらまずみんなにやってもらってることがあるんですけど、まずいろいろ書いてある紙にサインをいただいてます。やばいよ。契約させてる、はい、契約させてる。心のちぎりをねしてます。心のちぎり、はい。でそこには、まあ、おかゆのこと好きですか、はいみたいな、配信見れるときに見に来てね、はいみたいな、こう、あ、なるほどね。まあまあそれぐらいだったらね、うん、まあまあ、うん、まあまあまあ、そうです。で左下にちっちゃく僕の罪はみんなの罪だよということが書いてあります。これが一番やばいよね。これだって、うん、その紙にサインしたら、牢屋にね、おにぎりは住居ついてくんだよね。あ、いいじゃん、いいよね。いやいやいや、そうそうそう、みんな落ち着いて、住居っつってるけど牢屋って書いてあるからね、みんな。落ち着いていいじゃんじゃないんだけど。でもあれにはなんかご飯でもって書いてあるよ。そうなんですよ、まあ、まずサインしたら牢屋に強制送還されまして、そこからご飯がね毎日僕の好意で出してます。好意でね。はい、上からだな結構。じゃあ衣食住が保証されてるってこと。そう、服も支給されるし。すごい、いいじゃん、ね、そうそうそう。どんな服なの。囚人服と縄が支給されるんだけど。囚人服じゃねえか。まあ、パジャマってそういう柄してるじゃん、こう横島のさ可愛い感じの。あ、ジェラピケみたいなね。
かわいいかそれは語弊があるだろう、デラピケはそれは語弊があるだろうそういう感じで、うんうん、衣食住が支給されます、はいはい、なるほど。でご飯は僕が飼ってる猫がたまにみんなにご飯をあげたくない気分の時があって、あどういうこと、なるほど。なんかそのご飯をあげる時になると、うんうん、僕の飼ってる猫のテマニャンがこうチュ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 って僕の元にやってくるんだけど、はいはいはい、いつも聞くのね、今日みんなにご飯あげるって聞いたらたまにあげたくないっていう時があってどういう感情なんだ、なるほどね、抜きます怖っ。じゃあ猫の方が上ってこと、立場的に。まあ僕が猫だからそりゃそうだよね、そういうことか。すごい、何にも言い返せなくなってそれ言われたら。テマニャン、でもたまにみんなでお買い物行きたいとこ時とかあるじゃん、気分転換にさ、はいはいはい、そういう時はみんなでこのイラストのようにね、縄をつけて外に出ます。あ、縄をつけてね、はい、こういうことできねえよ。いやそれ、いやいや見れる見れる、目で楽しむんだよ。あ、ウィンドウショッピングか。そう、そこじゃねえだろ、もう連行じゃねえか。どこに連れてかれるんだこれ、連行だろこんなまあ確かに連行かもね。確かにじゃねえよ。おにぎり合わせてくれる人はいるの、引率。あーでも誰かこれ引っ張ってくれてんだろうね。スバルちゃんにお願いするだけは。そうだね、なんでだよなんでスバルがおにぎり引き連れて外出なきゃ次の遠足のね、引率をスバルちゃんにお願いしようかな。そうだね、じゃあスバル、うんうん、海とか好きだから海とか行こうか、みんなね。いいね、やっぱ責任をね取ってくれる人って必要なんで。確かに確かに。あー尻拭いかね、はい、押し付けないで責任をはい、はい、じゃあ次ね、はい、じゃあおにぎり屋でしたということで、じゃあ次はね、最後にこのチャンネル主であるね、はい、コロネのコロネスキーの紹介をしてもらおうかな。おー、行っちゃいますか。行っちゃいましょうか。はい、どうぞ。コロネスキーはですね、うん、コロネのことを好きになっちゃったリスナーさんの名前で、最初ね見てて、あ、なんか声があんまり好きじゃないなと か、うん、なんか配信内容あんま好きじゃないなって思って、体に合わなくっても、体に合わなくても、うん、まあこう1年2年見続けているとだんだん結構見るな結構我慢強いね。そうなのよ、知らない間にコロネスキーになっている、うん、なるほど。これはフォルムもやっぱりこのアングリー口が開いてる感じになってくるの。もうみんな、なんだよこの配信、なんだよこの配信、なんだよこの配信、あ、なに、コーネちゃん好きってなるで、この顔になるってこと寝て朝起きて、洗面に行ったらこの姿になってるんだ。あ、そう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 、なるほど。あ、そうか、コーネ好きになってやったんだみたいな、あ、その自分を見て自覚すんのね、鏡で自分の顔を見てるね。あ、でもここ多分スバルちゃんと似てるよね。あ、確かに思った、うん、いやいやいや、あ、確かにスバルちゃんのところも朝起きたら鳥人間みたいになってるってこと。いや、ならない、またすげえよ、またスバトモは、うん、なんだろう、鏡を見ても自分の顔のままだから、みんな安心してね、スバトモはね。あ、見た目は変わらないんだ、スバトモは。変わらないんでね。でもやってることは一緒だよね。まあ、うん、まあ、同じ。ねえ、巻き込まないで、マジで。え、まあまあ、おうおう嫌な顔せず、こう自分の体の一部を差し出してくれる言い方な、え、な、書き方、書き方がちょっと契約というか、別にこっちはなんかちょうだいってお願いしなくても、うん、なんかあっちが勝手にユービーユービーって言って、おい、これ何言ってんだろ、勝手にそうだったんだそうだったんだ、ほんとだ、ごめん、ほんとだ。え、これコロネが指指って言うから差し出せるんじゃなくて、何にも言わず差し出してくんの。何にも言わなくても、最近はもうなんか差し出すことがもう生きがいみたいになっちゃって調教されてんじゃん、やばいよ、やばいで、ね、なんだ3、すげえ、なるほどね。で、まあ長時間の配信にもみんな付き合ってくれるし、うん、まあ、コーネが飼ってる細犬ってペットがいるんだけど、うんうん、細犬とも仲良し、懐いてて、みんなもハッピー、うんうん、幸せ、ハッピーエンドって感じです。え、でも、なんかこう、ちょっと書き方が気になってるんだけどさ、なんかね、なんとか、なんとかしてくれるよねって、なんかこう、一個一個確認してる感じが気になりましたね。こういうのなんか、ホラゲーで見たことあります、こういうのちょっと黙って、あのね、黙って、あ、すいません、
これはでも、うん、あのほら自分で完結せずにちゃんとリスナーさんによねって聞いてる優しさをアピールっていうかあの優しさを表すのか。聞いてねえじゃんお前、これ断定じゃねえか、鼻がついてねえからまあそんな感じよ。なるほどね、なるほどね、良きかな良きかな、はい、いいのかよ、いいのか悪いのか分かりませんけれどもね、はい、まあこんな感じで、はい、それぞれね、コロネスキー、おにぎりゃ、そしてスバトモ、この3社がですね、どうも不憫なんじゃないかという噂がありまして。誰不憫、誰が言い出したのお前な、それはお前な誰よ誰だ本当にマジで。そうね、まあ